どうも、ハラケンでございます。さて、現在ね、撮影しているのが、2022年12月2日の、まあ、すっかりね、夜の時間帯になってきてしまっているんですけれども、いや、本当にね、ここ最近は、日が落ちるのがね、早くなったなって感じがします。もうね、夕方の5時ぐらいにはね、周囲が真っ暗になって、ね、もうなんていうか、あ、冬だなって感じがすくすくするんですけれども、まあね、今月ね、12月に入っているんで、それこそね、1年で一番、夜が長い時間であります、日でありますね、冬至があったりする月なんで、まあ、そりゃ、それぐらい、ね、夜が長くなるだろうって感じがするんですけれども、うん、なんていうかね、冬だなって感じがして、ちょっと心なしかね、寂しいなって思いもしたりしております。まあね、そんなことは置いときましてですね、ポケモン GO の方もね、今月、まあ、12月に入ったということで、昨日ですよね、12月1日から、シーズンが切り替わりまして、何でしたっけ、星の願いっていう名前のシーズンでしたかね。それがね、新たにスタートしております。いや、なんていうかね、このシーズン名もね、もともとはなんていうか、セレブレーションシーズンとかね、何でしたっけ、ディスカバリーシーズンとか、あとこの間はね、アローラシーズンとかもあったがね、なんとかシーズンって名前でついていたんですけど、今回普通に星の願いだけなんで、いや、覚えるのがちょっと大変だなというふうにね、ちょっと個人的には思っているんですけれども、まあ、頑張って覚えて慣れていかないといけないかなって感じでございます。いやね、そんな感じでね、今回は、まあ、新しくシーズンが始まりまして、で、今日ね、12月2日から、フィールドリサーチもね、12月分に変わったということで、まあね、その話をね、していこうかなっていうふうに思うんですけど、ちょっとね、その本題に入る前にですね、まあ、私自身もね、一ポケモンファンということで、ちょっとこの話触れておこうかなと思いました。まさに今日ですよね、昼頃だったと思うんですけれども、俳優の、渡辺徹さんのね、訃報が入りました。いやね、渡辺徹さん、私自身はね、まあ、それこそ、リアルタイムではね、太陽に吠えろにご出演なさった頃とかは知らなかったんですけれども、ちょうどね、私自身が、ポケモンをね、アニメをね、見始めたぐらいですよ。まさにね、ポケモン世代ど真ん中なんで、ちょうどね、小学校に入るぐらいのタイミングでかな、ポケモンのアニメが始まったりもしたんですけれども、そのあたりでね、ちょうど、なんだっけ、ポリゴンショックが起きたよりも後だったかな。その後にね、放送時間が、毎週ね、木曜日の夜7時からになったタイミングでね、ちょうどそのポケモンの放送の前の、夕方6時半からのタイミングで、64マリオスタジアム、そこでね、放送されていたんですよ。で、そこをね、司会を務めてらっしゃったのが、まあ、渡辺徹さんで、でね、その後釜の番組であります、マリオスクールの方でもね、司会を務めていらっしゃいまして、本当になんていうかね、まあ、ポケモンファンの方々、ね、特にアニメを昔からご覧になっている方々からすれば、そういった、ゲーム関連の番組、そちらの方でもね、渡辺徹さんの印象って強かったんじゃないかなと思いまして、また自身もね、本当になんか子供の頃からね、そのゲームの楽しさをね、教えてくださる、まあ、出演者の方、そういった感じのね、印象を持って、ちょっとね、なんていうか、親しみを、持ってね、いつも拝見させていただいておりました。いや、それでね、まあ、ずっとね、元気でいらっしゃったり、まあ、大きな病気もしてらっしゃったりも、ね、したんですけれども、今日になってね、急に、まあ、先月の28日ですか、敗血症によりまして、ね、61歳の若さでお亡くなりになられたということでですね、いや、本当になんていうか、うん、幼稚園、小学生、もう1年生ぐらいの頃からですよね、ずっともうテレビで拝見していた、すごくいつもね、ゲームの番組で拝見していた方が、亡くなられてしまったというのはすごくショックだなというふうに思っております。いや、でも本当にね、なんていうか、一視聴者ながら、一素人ながらね、非常に生意気ながらではあるんですけれども、本当にね、渡辺徹さん、これまでね、ゲームの楽しさを、まあ、我々のね、子供たちにも、教えてくださいまして、本当にね、ありがとうございました、というふうにね、生意気ながらでありますけれども、お礼を言いたいな、というふうに思います。謹んでね、ご冥福をお祈りいたします。そんな感じでね、ちょっとしんみりとしたスタートにね、さしてしまったんですけれども、まあ、改めてですね、今日は、まあ、この12月にね、入りまして、まあ、12月2日、今日からか、朝6時ぐらいからでしたかね、大発見が切り替わったタイミングで、フィードリサーチも切り替わったということでですね、まあ、今月12月の、フィードリサーチの話をね、今回はメインでしていこうかなというふうに思っております。いや、ほんとね、今月もね、ちらっと見ていたんですけれども、なかなかね、美味しいリサーチいっぱいあったんですよ。いや、その辺の話をね、ぜひともね、していこうかなというふうに思っております。まあ、せっかく、なんていうかね、12月から2月がね、まあ、星の願いか、冬のシーズンってこともありまして、冬らしいポケモンもね、結構いるんじゃないかなっていうふうに思います。じゃあ早速ね、フィードリサーチの話、行ってみましょう。
はい、というわけで今回は、まあ、撮影している本日、12月2日の、まあ、朝6時頃からかな、切り替わりました。今月のね、フィードリサーチの話を、まあ、していこうかなというふうに思います。いやー、まずね、早速、今月ね、いきなりドア玉からね、なんていうか、まあ、候補はいくつかあるけど、まあ、シンプルながらね、今回一番目玉というふうになっているね、リサーチ内容にして紹介です。まずね、その一つ目なんですけれども、ポケモンを5匹捕まえるですね。まあ、毎月か、よくあるね、タイプの、ポケモンゲットのね、リサーチなんですけれども、なんと今月はですね、このね、リサーチタスクのリワードに、シェルダーがいるんですよ。で、他にもね、シェルダーの他にも、イノムもしくはね、イノムじゃない、ウリムか。ウリムもしくはタマザラシっていう風にね、候補が3種類いるんですけれども、まあね、まあ、あいにくね、ウリムとタマザラシが出てくる場合が、まあ、あったりもすると思いますけれども、シェルダーで出てきた場合はね、星の砂のね、ブーストが対象のポケモンという風になっていますし、ゲットしたら星の砂1000個でしたっけ？チリンと同等ね、ゲットできるわけですから、いや、そのポケモンがね、今回、まあ、リワードで言うのはかなり美味しいですよね。まあ、せっかくね、今回もまた、もしね、運よく、リワードでね、シェルダーが出てきてくれた場合は、また今回も、裏タスクですよね。そちらの方に、まあ、逃げてね、ストックしておくのもいいかなというふうに思っております。まあね、100% 狙えるわけじゃないんで、ちょっと難しいかもしれませんけれども、まあ、すぐにね、クリアできるタスク内容かなっていうふうに思いますんで、ぜひともね、皆さんも、見つけたら積極的にクリアを目指していきましょう。まあ、そういう意味で言うとね、次ですよ。ね、なんだっけ、同じく、ウリムとね、タマザラシが同じくリワードになってるタスクがありまして、それがね、今月のゴーバトルリーグ対戦をするなんですね。これね、先月は、ロコンのね、通常の姿もしくはローラの姿だったと思うんですけれども、なんかね、また今回も2択なんですね。まあ、とりあえずそんな感じでね、ウリムと、タマザラシに関しては、まあね、2種類のタスクから今月は、まあ、リワード狙えるよという感じになっているかなというふうに思います。特にね、ウリムの方ですよ。最終進化系のマンムーがね、なんか、今回のね、シーズンからだったかな？なんか、新しくね、10万馬力、地面タイプの技を覚えられるようになったということでですね、ますますね、地面タイプの技使いとしてもね、強くなったというか、強化されたっていう印象があるみたいなんで、ぜひともね、まだ、考古大使の、マンムー持ってらっしゃらない方は、まあ、作ってみてもいいのかなっていうふうに思いますね。ぜひともね、個体厳選するの、おすすめかなと思います。で、続いて、ね、そういう意味で言うとね、結構今月、まあ結構、なんていうか、他のタスクとね、リワードが被っているっていうポケモンがいくつかありまして、それがね、次が、エクセレントスローを1回投げるですね。このエクセレントスローを1回投げるのね、リワードがですね、ストライクという風になっております。このストライクね、常設のね、通常のフィードリサーチで、まあちょっと重いんですけど、ゴーロケット団下っ端とのバトルを5回するだったかな。それのね、タスクリワードと同じという風になっております。まあね、エクセレントスロー1回なんで、こっちの方がね、クリアする分には、だいぶ軽く済むんじゃないかなって思いますね。で、続いてこれまたね、被ってるな。野生のポケモンの、ゴースナップショット写真を5枚撮るかな。それがね、今月なんと、ラルトスとなっておりまして、まあ、先月ナックラだったんだよね。それが今月ラルトスなんですけど、ラルトスってね、これまた、常設のね、通常フィードリサーチで、ポケストップを5個回すだったかな。それとね、同じですかね。それと同じリワードというふうになっております。同じリワード多いんだよね。まあそんな感じになっておりますね。で、それでね、残りのタスクがですね、まあ、この辺は正直私自身は、あんまりクリア目指さなくていいかなって思ったんですけど、ポケモンを捕まえるときに、7の実5個を使うかな。これがね、リワード、ビードルもしくはケムッソ、このね、2択という風になってます。うん、まあ、どっちもね、色違い実装されていますんで、色違いね、持ってらっしゃらない方は厳選してみてもいいかなって思うんですけれども、なんていうかね、ビードルとケムッソがリワード対象ならば、あれなんでキャタピーだけハブられてんのって感じがしてね、ちょっとかわいそうだなという風に思いました。キャタピーなんかあれなのかな？特典かなんかあるのかしら？わかんないけどね。で、次はね、これ私ね、まだね、現状ね、撮影してる現在は、拾ったことないタスクなんですけど、相棒におやつを3個あげる。これ多分ね、これまで似たような文言のやつはね、おやつを3個あげるだけ的なのはあったと思うんですけど、ちゃんとね、相棒にって書いてあるパターンは、多分初めてだと思うんですよね。で、このリワードがね、今回朝なんとなっております。朝なんね、チャーレムがやっぱり、なんだっけ、ゴーバトルリーグか、あっちの方で、まあ強かったりするんでね、こっちの方でまだね、いい個体値持ってらっしゃらない方は、まあ、ゲットしてもいいかなと思います。まあ、あいにくね、これまで散々話してきている通り、まあ、フィードリサーチのね、タスクリワードも、卵とかね、レードバトル等々と同様で、最低個体値がね、10っていう風に決まってるんで、攻撃がね、少なめの、スーパーリーグの個体値は望めないとこは辛いんですけどね。で、次がですね、
今回ね、まあ、先月とかか、ボーロケット団のイベントがあったから、シャドウポケモンがね、いっぱい、ボックスにいる人のことを考えてなのかな。シャドウポケモンをね、3匹イートレインするっていうタスクがありました。で、これのね、リワードがまた3択になってまして、コラッタ、アローラの姿、もしくは、ポチエナ、もしくはキバニアと、このね、3種類ってね、なってます。うん、やっぱりね、シャドウポケモン関連に関しては、まあ、おのずとね、ゴースとか、悪か毒かみたいな感じのね、ポケモンっていう風になるのかな。今回はね、悪タイプ3種類が候補となってますね。いや、私ね、もう前々からずっと言ってるんですけど、ポチエナの色違い欲しいんですよね。せっかくだったら、まあ、ここで厳選してもいいかなって思ったりもするところであります。で、次がね、相棒のハートポイントを5個獲得するかな。これがね、今月モンメンとなっております。モンメンもね、色違いまだ私持ってないんですよ。なんだっけ、なんか公園のソースでね、出現するよみたいな、確かイベントが以前あったと思うんですけれども、その時もね、私はあんまり公園の方に行けなかったんで、なんか良かったと思うんですけど、まあ、それもあってね、色違い持ってないんで、色違い厳選はしたいんだよなっていうふうに思ってるところですね。で、そういう意味で言うとね、次が、これはあれですね。また、星の砂が美味しい進化系かな。ポケモンを交換する。先月もね、まあ、進化系のユンゲラーが多分リワードだったかなと思うんですけれども、今月はね、どうやら、ゴーリキーがリワードとなってるみたいです。ね、ゴーリキーもね、やっぱり、進化系の怪力、未だに強いですからね。高校大地持ってらっしゃらない方は、まあ、高校大厳選って意味でもね、クリアしてみてもいいかなと思います。特にね、今月に関しては、ポケモンを交換した時ですよね。なんだっけ、アメックセール確定で1個手に入ったりするって話だったと思うんですよね。なんでね、今月は積極的にポケモンをね、交換していってもいいかなっていうふうに思います。私もね、幸い母親がね、ポケモン GO やってることもありまして、まあね、なんていうか1日1回は特別な交換ぐらいはね、やっておこうかなっていうふうに思ったりしてますね。で、そんな感じでね、ここまでまあ一通り話してはきたんですけど、残ってるタスクがいくつなんだっけな？まあ4つくらいあるのかな？まあそうなんですけど、この4つがね、全部ね、リワードが氷タイプのポケモンたちとなっております。まあ、それに、まあ氷タイプって言っちゃうとね、先ほど紹介した、ウリムと、玉ざらしに関してもね、氷タイプなんで、それに含めないといけないところなんですけど、まあ2種類以上ね、リサーチタスク、リワードとなっているということでですね、まあ先に話させていただきましたが、そういったことでね、まずその氷タイプの、リワードのね、ポケモンについてですね、それが、まず、レイドバトルで1回勝つか、今月はね、どうやらこれのリワードでね、ニューラが出現するとなっています。ニューラね、ニューラはね、まあ、私自身は、なんていうか、以前ね、実装され、ポケモン GO でも実装が来ました、翡翠の姿ですよね。あれの方でね、高校大地のね、翡翠ニューラもうちょっと欲しいなって思ったところなんですけれども、まあ、今回はね、もちろん、通常の姿だということでですね、まあ、氷タイプの、ニューラ、近いね、ここで、まあ、厳選したいとか、色違い持ってらっしゃらない方は、色違い厳選をしてみてもいいかなって思ったりします。ね、進化系のマニューラはほんと強いですからね、本当に個人的にも、レイドでよく使っているんでおすすめかなと思います。で、続いてね、これは個人的には好きかな。卵を1個返す。これね、まあ、毎月話している通り、普段ね、常設リサーチってことで満タインが出てくるんですけれども、今月はね、それプラスで、フリージョが出現する可能性があるということになってるみたいです。フリージョ私自身あんまり高校大地いないんですよ。高校大地とフリージョね、今年は欲しいな。1匹確かもう、幸いゲットできたと思うんですけど、もうちょい欲しいんですよね。で、続いて、これか。まあ、氷タイプってことでね。氷タイプのポケモンを3匹捕まえる。先月は草タイプだったと思うんですけど、今月は氷タイプとなってるみたいですね。それがね、今月のそのね、リワードはバニプッチという風になってます。いや、ここでね、急にバニプッチがね、リワード出てくるんだっていう風に思いました。まあ、バニプッチもね、まあ、見た目からしてね、ザ・氷って感じのポケモンなんで、いや、もう本当に冬の時期にしかね、出てくる印象はあんまないんですよね。あんまりなんか高校大地持ってらっしゃらない方もいらっしゃるんじゃないかなと思うんでね。ぜひともね、まあ、使うか運動かは別としまして、高校大地厳選できるんでね、そこでやってみてもいいかなって思います。まあでもね、このバニプッチに関してもね、バニプッチ、バニリッチ、バイバニラと、3段階進化のポケモンとなっているんでね、もしかしたら、コミュニティでのね、対象になったりするんじゃないかなって思ったりもしてるところだったりします。せっかくだったらね、この寒い時期のうちにね、コミュニティで来たら面白いんじゃないかなって思ったりするんですけどね。まあ夏だったらある意味ね、行を求められそうでいいかなって思うんですけどね。まあでも、やっぱりあれか、季節外れか。
で、そこまで話したところでですね、次はいよいよ最後なんですけれども、もう最後がね、個人的にはまあ、先ほどのね、シェルダーのリワードのポケモン5匹捕まえるもありましたけど、目玉かなって思うんですよね。これステッカー付きのギフトを5個送る。なんとね、これね、今月はね、リワードね、デリバードが出現するんですよ。いやー、やっぱりね、この冬の時期になると、デリバードね、いいんですよね。ね、ゲットした時に、星の砂ね、500手に入るんだったかな。まあ、星の砂ブースト対象ポケモンでもありますから、ね、せっかくだったらやっぱりね、なんていうか、ここでね、タスクを積極的にクリアしていって、まあ、デリバードをね、裏タスクに貯めておいて、星の砂をね、たくさん手に入るイベントの時に一気に捕まえるみたいにするのが一番いいかなって思ったりしてます。まあ、なんていうかでもあれですね、星の砂ブースト対象のポケモンっていうとね、それこそ先月ですか、なんだっけ、あれかな、コスモームをね、なんだっけ、ソルガレオもしくはルナーラに進化させられるようになるイベント、まあ、あったじゃないですか。その時にね、なんだっけ、フィードリサーチで、なんだっけな、エスパータイプのポケモンを5匹捕まえるだったっけ、そのね、限定のフィードリサーチの時に、リワードでね、やっぱり、星の砂のブースト対象であります、ヒトデマンがね、いっぱい出てきたんですよ。だからね、ヒトデマンをね、先月は、チコタマね、私はストックしました。まあ、それプラスね、先月は、ポケモンを捕まえるときにね、パイルの実5個を使うっていうので、まあ、コクーンの場合は結構、月の後半多かったんですけど、ミツハニーがね、出てきていたんで、ミツハニーもね、だいぶストックしたんですよ。いやーなんか本当にね、先月に続いて今月もね、だいぶなんか、フィードリサーチの、裏タスクストックがまた増えてくるなって感じがしております。まあね、そんな感じでね、特に先月は、ヒトデマンいっぱい捕まえたんですけど、そのね、ヒトデマンですよ。皆さん実はご存知でしたかね、その先月のね、コスモーム進化のね、イベントの時にですよ、なんだっけな、限定のね、フィードリサーチで、ヒトデマンを5匹捕まえるっていうフィードリサーチあったんですよね。私もね、期間中にね、1回しか拾わなかったんですけど、何これっていうふうに思いました。なんていうかね、あんまり効率的にはよろしくないね、フィードリサーチだったかなとつくづく思っていました。まあ、なんていうかね、せっかくね、ストックしたヒトデマンをね、消化させようとするわけでしょ。でもね、その消化したとこでね、リワード、手に入るリワードが星の砂1000個だったんで、いやー、星の砂1000個のために、ヒトデマンのタスク、裏タスクストックとかすのもったいないなーってふうに思ったとこでしたね。私自身はもちろん、裏タスクを消化させるなんてことはせずにね、野生で湧いていたヒトデマンで、5匹捕まえてね、クリアするに至ったんですけど、でもその時に限ってね、ヒトデマンってあんま出ないんですよね。なんか本当に狙ってる時ほどね、狙いたいポケモンが出ないっていうのはあるあるなのかな。とまあね、そんな話をしたところで、今月に、12月のね、フィードリサーチの話はね、以上にしようかなっていうふうに思います。あ、そうだ、あとね、今月ですよ、なんか、森の方でしたっけ？まあ、ネマシですよね。今月はなんか、出現ポケモンとしてね、含まれていたんですけれども、もうネマシュがね、ちゃんと出てきたのは多分、実装された時以来だと思うんですよね。で、いつからなのかわかんないんですけれども、少なくともね、今シーズンか。今シーズンのね、出現ポケモンの中で見たときに、なんか星の砂ブースト対象に、そのネマシュも含まれていたんですよね。だから、ゲットしたときに星の砂、多め、500個あったかな、もらえるっていう風になってるみたいです。だからね、見つけたときはぜひ皆さんね、積極的に捕まえていきましょう。ほんとね、なんだっけ、実装されたときのイベントのときにね、ちょっと見たぐらいで、それ以降全然見なかったんでね、その以降に捕まえた方、もし、その時にね、星の砂ブースト対象にすでになってたかのかどうか、それご存知の方いらっしゃったら、ぜひともね、教えていただければと思います。ではね、長くなりましたけれども、最後までね、ご視聴いただきまして、ありがとうございました。今回の動画は少しでも、皆さんのポケ活の参考になれば幸いでございます。もしね、チャンネル登録まだの方いらっしゃいましたら、ぜひともチャンネル登録。そしてね、この動画楽しかったよとか参考になったよって思っていただけましたら、グッドボタン、高評価。あとね、今シーズンはこういったポケモンたちも狙いたいよとか、何かありましたら、ぜひともコメント等々もよろしくお願いいたします。また私は、Twitter と Instagram もやっておりますので、よろしければそちらのフォローもお願いします。また私ね、よさこいが大好きなんですけれども、よさこいのね、演舞動画を主に投稿しております。演舞動画専門チャンネルもね、サブチャンネルとして作りましたので、よろしければね、そちらの方もチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた別の動画生配信を楽しみに。ハラケンでした。